どうも、キー先輩バトです。おいしょ、チッ、チケン。ブルーだ。まず何語だというわけでですね、今回、マザラビーの都市伝説シリーズでございます。というわけでですね、令和のミスター都市伝説、ミスター関を呼んでいきます。うわうわよろしくお願いします。ナイスビューこんばんは、どうも。呼び出せ、ベリン。コルンベリン。何語なんだ、お前ら。今回の都市伝説は、日本で治験なしに開始される小児がんなどの希少疾患の新薬。このままでは、日本は終わってしまうかもしれないよね。というわけでですね、今回その日本の実態について触れていきたいと思います。2024年4月、海外で承認された薬が日本で使えないドラッグロスの問題を改善するため、厚生労働省は小児がんなどの希少疾患の新薬について承認申請の要件を緩和することを決めたのね。錠剤飲めない人生諦めろよ日本人の臨床試験データがなくても申請できる新たな仕組みを5月にも導入する方針で、海外の製薬企業による申請を促し、薬の実用化の時期を早める狙いがあるというのね。あのね、錠剤はずっとね、舐めてれば遂げるからね、うん、大丈夫。日本語なんですか、うん、いや、あのね、遠い、あれ、うまくね、アメ感覚やダメよそして製薬企業は治療薬を開発する際、効果や安全性を調べる臨床試験を行う。国への承認申請時に試験結果を提出して審査を受け、国内で薬を製造販売する承認を受けるのね。そして臨床試験が海外先行ですでに終了している場合は、日本で追加試験を行うよう求められるけども、多大な費用がかかるため、海外企業が日本での申請を見送ることがあり、これがドラッグロスの一因と指摘されてるのよ。海外で承認されたけども日本で使えない薬が増えており、厚労省によると2023年3月時点で欧米で承認されているが、日本で未承認の薬143品目のうち86品目は国内で申請されておらず、40品目は患者が少ない病気の薬だったのよ。新たな仕組みでは、海外での試験結果をもとに日本人患者にも薬の効果が高く、副作用を考慮しても恩恵が大きいと見込まれる場合は、日本人のデータがなくても申請を認めるので。塗り薬何も治んねえよそして海外での臨床試験がすでに終了している。患者数が数百人以下など少なく、日本での追加試験が難しい。病気の進行が早く、命に関わるなどの条件を満たした薬が想定されているのね。製薬企業は承認手続きや国内の医療現場で使われる段階で、日本人を対象にしたデータを収集して提出するのよ。国は追加データで効果や副作用を確かめるというのね。筋トレしすぎて背筋のここめちゃくちゃ痛い。薬飲まなきゃですねいや、関さんのおすすめはね、キューピーコア、あれうめんだようまいとかじゃねえんだしかし、ドラッグロスの問題を理由に、今回の日本人で治験されていない薬を国内で認めるのには大きなリスクが存在しているのよ。そもそも新しい薬の安全性や効果を確認する治験では、様々な地域、人種の方の協力が欠かせないのね。対処能力が人種によって異なることが近年の研究で分かっており、例えば日本人の約 20% は薬の代謝に必要な酵素の一つを持っていないのよ。海外の薬は日本人には効き目が強いと聞いたことがある方も多いと思うけども、薬は販売される地域の人が効果を得られるように成分が調整されているためなのよ。同じ病気なのに人種によって原因が異なるという理由も存在してるのね。タミフル何の CM でしょ例えば糖尿病は血糖値を下げるインスリンというホルモンの働きに問題が発生して起こる病気だけども、日本を含むアジア人ではインスリンを作る機能が弱くなる患者が多いのに対し、欧米人は肥満なのでインスリンが働きにくくなる患者が多い傾向にあるのね。病気になる背景、メカニズムが違うため、それぞれのタイプに適した薬が必要であり、病気そのもののメカニズムが人種によって異なるケースがあるのよ。そのため様々な人種地域の方を対象に含めた国際的な治験を行い、安全性などを確かめる必要があるの。今ね、世界に80億人以上の、ね、はい、人間がいるんだけど、一人一人治験やった方がいいかもしれない。そう、人によってどういう薬が適切なのかっていうね、データを取った方が一番効率がいい。はいはい、うん、だから全人類大丈夫撮影のこと忘れてた日本政府はこのことを知ってるにもかかわらず、今回の法案を通そうとしてるのよ。 V の時と同様に治験もまともに行われていないのに、日本国民を実験台にしてるとしか考えられないのよ。また数年後、大きな問題が確実に起こる可能性があるので薬害隠したのに言うのは今日取材には一切応じない、異様な雰囲気を醸し出している。私何にも知らんから、そんな関係ないっていう命を取られてしまうと噂されている。なんで知ってんの？動画撮ったりとか。ああ、